はい、こんにちは、タカです。昨日も動かなかったですけどもね、発言によって右往左往した一日でした。まあ、どんなニュースや発言が出てきてどこに反応するかというのはどうも分かりにくいですけどもね、ただしばらくこういったのは続くんじゃないですかね。昨日も結局反応したニュースというのは全く結果にはつながらないような会話、例えば対話を継続してほしいとかね、まあ、そういったのに反応してしまうんですよね。ただ救いがあるのが、こういった相場というのは事前に分かってるわけで、それが嫌だというんであれば、これはもう我慢が必要になってくると思いますしね。まあそれでもボラが出てくるんであればいいというんであれば、積極的に狙っていくと。中途半端なことはしたくないですね。明確に目的を持ってトレードはしていきたいものです。では昨日の動き見ていきたいと思います。こちらがドルインデックスの1時間足冷やしを重ねています。ここ下げも同じ話ですね。ずっとレンジを見ています。現在はこのレンジの下限での攻防からも上の方に完全に流れが出てきましたね。目標はどこかというとレンジ上限ということで、まあそろそろ目標に近づいてはきていますんでね、これは要注意ですかね。ただ気をつけたいのが、そもそものこのレンジの意味ですね。この前には大きな上昇トレンドがあって、これが止められてからここでレンジを作り出しています。何のためのレンジかというと、この高値を伺うレンジになっていると思うんですね。ではこの高値はとなりますけども、これが去年の最高値です。ですから今の環境というのは、この最高値を前にしてなかなか抜けていかないなという相場ですよね。だったら売りの方も出てくるかな、まあ、それでもしっかり押し目買いは入る、高値はチャレンジする、でも売りの方が入ってしまう。今なおそういった相場が続いているわけですから、この足場崩れてこなければ、この高値チャレンジは基本的には考えていきたいです。今はこのレンジの高値に近づいてきてますからね。この赤いライン、去年の最高値を伺う流れは、これはある程度想定はしておきたいです。正しいブレイクしてくるかどうか、もうこれはわからないですからね。しっかり値動きを見ていかないといけないとは思います。僕はもうこの足場も長いですからね、ブレイクもしてくるんじゃないかなとも思いながら見てるんですけども、どうなりますかね。少し相場の方をアップで見ていきたいと思います。ここ最近の動きですけども、まあ、こういったレンジを見てるわけですよね。日足を見ていくともずっと高値更新です。レンジの下から買いが入っているというこの環境もありますから、まあ、売る理由がないですよね。まあ、売るんであればレンジの上限ということになってくるんでしょうけども、まだ流れも止まってないですから、売る材料にはなってこないかなと。ただ下から買っているんであれば、これは余裕を持って見ていられますけども、まあ、現状ポジションがない場合は、この辺りも高値圏に近い場所ですから、まあ、ロングも慎重にはなってしまいますね。買うんであればしっかりサポートを探してということになってくるんだと思います。ウクライナ問題の中、ドルが強いですけども、まあ、そういった理由というのは今は置いておいて、しっかり環境を見ていくとレンジの下から買いが入っているというこの事実がありますから、まずはこの事実をしっかり今日も追っていきたいと思います。はい、変わりまして、こちらが通貨の強弱チャートになります。まあ、発言によって右往左往しているだけで、まあ、基本的に動きはないですね。そこはいいんですけども、ただ先週までの流れを振り返ってみると、やっぱりこのユーロが弱いっていうのは気になってしまいます。まあこれは僕はもう先週ユーロは強さを見てましたからね、まあ、余計にまあ目立つのかもしれませんけども、ただこのユーロは金曜日に大きな売りが入っています。これ CPI 以降ユーロって弱いんですよね。ずっと売りが入っている。昨日は月曜日ですからね、先週までの流れからどのように変化してくるかというのにも注目をしていたわけですけども、このユーロは変わらず弱いですね。売りの方が入っています。あとはまあ先週金曜日の夜のこのウクライナ問題以降ですかね、円やドルに買いが入ってユーロに売りが入る、ゴールドにも売りが入りましたね。こういった流れは基本的には継続して出てきているようには思います。まあ、こういったところの値動きが少しめんどくさいことになっていますけども、これはもう今の相場は仕方がないと思いますね。誰かが喋ってそれがニュースになれば、こういった動きにはなってしまうと思います。ただ大きな枠で見た時にはあまり流れって変わってないんじゃないですかね。僕が見る分にはこの円やドル、あとはポンドですかね、このあたりはすごく強さは感じますね。ユーロ5ドル、このあたりは弱さを感じます。こういったのは今日も変わらず基本的には見ていきたいなとは思います。はい、変わりまして、こちらがドル円の4時間足週足を重ねています。正直僕はこのドル円が今の相場は一番難しいんじゃないかなと。ドル強いですよね。円も強いですよね。この強い通貨同士のペアという環境になってしまってますんで、まあ、動かないことも想定しながら値、ね、動きを見ていくことになります。ただ今の相場やっぱりボラは出ますよね。誰かが喋れば値動きがあります。そういった環境を踏まえてどこで買うのか売るのかという話になってきますから、まあ、難しいなとは思うんですけどもね。
ただまあそんな中でこの週足環境を見ていくと一つ明確に見えているものがあります。それがこの115円より上のこの上値の重さですね。実体部分ではなかなか抜けてこない。もうこれはもうチャートの方一目見れば明らかですよね。上値は相当重いんじゃないかなと。じゃあ売りが入っていてもいいわけですけども、その売りが入っていない。高値圏で足場を作り出しています。ということはまあ動かない相場ということで、このドルや円が強い環境、まあ、こういったのが効いているのかなというふうに思います。下のサポートはだいぶ下にありますから、今の現在地はおそらくこのレンジの高値圏、上下の壁もガチと決まってますから、まあ、レンジと見てもいいと思うんですよね。レンジの高値ですから売っていってもいいんですけども、もともとのこの週足環境のチャートというのは強い上昇トレンドの真っただ中なんですね。押しが入って、押し目買いが入って、そして高値を抜けるかどうかといった動きに今なっていますから、売りが入ってしまったらこれも一つの決着ですよね。高値を抜けなかったという決着になりますけども、現状はその決着がまだ何もついていない。上昇トレンドも見えていますから、まあ、高値圏なのは間違いないです。レンジの高値で抜けてもいない。この上値が重いというのも十分分かってますけども、それでも目線としてはロングにはなってくるんじゃないですかね。この上昇トレンド、赤いトレンドがまだ崩れていません。下からしっかり買いが入ってきている最中ですからね、どこかで買っていきたいなと、まあ、そんな目線でそのままを見ていくことになりそうです。ならばどこで買うかですよね。この直近高値、例えば115円の後半あたりで買うのかどうか、まあ、ここは慎重になってもいいんじゃないですかね。例えばまあ昨日のこれも高値あたりになってきますけどもね、まあ、こういったところでロングをしてしまうというのは、これはもう環境が見えていないかなと。買うのはいいんですけどもね、ただ環境はレンジの高値ですから、ロングをする場所は慎重には見ていきたいです。ということは上ばかりを見るんではなくて、まずは下ですかね、サポートを探していくところから始めることになるんじゃないかとは思いますね。はい、こちらが1時間足日足を重ねています。日足を見ても綺麗な上昇トレンドが見えています。ただ現在はなかなか止まっている、これが難しいところですよね。現在は調整局面、調整ですから僕はまずはレンジを疑っていきたいです。どんなレンジになってくるのかなと。こんなレンジになるのか、こんなレンジになるのか、僕らわからないわけですけども、ただ昨日のこの動きを見る限りは、こういった流れは少しイメージはできてきます。ここでサポートされる意味というのが見えてくると思うんですね。これ前回までずっと壁になっていたところということで、まあこういったところは一度抜けたらサポートになりやすいというのはよくある話ですよね。昨日の動きなんかを見ると、まあ、こういったサポートも見えてますから、ならばここで一旦ロングを見ていこうかと、まあ、悪くはないと思うんですよね。昨日の日足、まあ、安値あたりをバックにロングを見ていく、緑のこういったレンジを見ていくんであれば、まあ、ブレイクするかどうかはもうこれは別問題になってきますけども、まあ、とりあえずレンジの上限あたり、まあ、116円あたりまでは見えてくるんじゃないか、そういった目線も悪くはないと思うんですけども、はい、これが週足を重ねています。週足を見ていくと一気に環境、見えてくる景色が変わってくると思います。まずはこのサポートに見えていたこの赤いライン、今こうやって改めて見ると僕はこれレジスタンスに見えてくるんですよね。この高値を何度もチャレンジしているんだけども、なかなか抜けていかないと。まあ、売りの方が入っているわけではないですから、まあ、そこが難しいところですけども、ただこの辺りが高値圏というのは環境からは見えてきます。波の起点はこの下にあるわけで、ならばこれ上値が重い形がずっと続いてしまうと、今度はレンジの上から下まで売りの方が入ってもおかしくはない環境、こういったのもあると思いますね。ただ今売りが入っているわけではないですから、ロングを見ていくのは僕は悪くはないと思います。ただこの売りの存在は忘れないようにしたいんですよね。こういった流れが見えてきた際に放置していい場所ではないと思います。レンジの高値でロングは捕まりたくはないです。同じようにレンジの下限、安値でショートは捕まりたくはないです。そこさえちゃんとチェックできていれば、僕はこの位置でもロングは全然ありだと思いますね。もちろんこれ抜けてくればまたトレンドの方も出てくるかもしれません。ただ週足、日足のサポートを探していくにはどうしても時間かかりますから、その間は短期足でサポートを見ていくことになると思います。はい、こちらが15分足、4時間足を重ねています。そんな中で見えてきているのがこの115円のサポートということになってくるんじゃないですかね。昨日なんかもだいぶこの下に上にという動きになっていますけども、こういった値動きはもう仕方がないんですよね。もう受け入れるしかないと思います。これが嫌なら今の環境はもう様子見ですね。誰かが喋ればこういった値動きはもう当然出やすい、そういった環境ではあると思います。ただそれでも割れていないサポートにもなってきますから、まあ、多くの人が注目してるんじゃないですかね。強い流れを見ていこうと思えば、この115円はしっかりキープしてくる。今はまだこれ割ってきてないですからね、目線としてはもうロングかなと思いますけども、ただこれは絶対サポートを保証するサポートではないんですよね。
割ってくることも想定しながらサポートは見ていくことになります。ですが、ショート目線で見ていくんならば、この割れる動きに注目をすることになります。となると、この辺りはそういったブルベアの攻防は起こりやすい場所になってくるかなと。ロングを見ていくならば、ここ割ってしまったらダメですから、ギリギリのところですよね、そういったところに引きつけてロングをしていくというのは大事になってくると思います。逆にショート目線で見ていくんであれば、こういった攻防の中に飛び込んでしまってね、サポートされたらまた戻されてしまいますから、この動きにあまり付き合いたくはないんですね。ですからショートを狙っていくなら、もうしっかりブレイク、割れる動きを見てからショートをするか、なるべく高値圏からショートをしていくか。ただこういった環境を捉えようと思うと、上下の壁をしっかり見つけていかないといけない。115円より上が重いというのは分かるんですけども、その壁がはっきりしないですよね。環境としてはショートはすごくやりづらさはあると思います。ロングの方がシンプルなんじゃないですかね。115円割ってしまったら一旦はちょっとやめようかと、そういったラインが今は見えていますから、僕もまずはこの辺りを注目はしていきたいと思います。上位足の環境から見ていくと、目線としてはやっぱりロングかなと。ただこの辺りが高値圏なのは、もうこれは間違いのない事実ですから、そのロングは慎重になるべき、そういった環境だと思います。問題はもうどこでロングをしていくか。今の相場環境、ドルも円も強いですから、どうしてもこういったフラフラした値動きにもなりやすいです。値動きを追ってしまうとやられやすい相場だと思いますから、しっかり引きつけるというところを意識して値動きを追っていくことになりそうですね。はい、変わりまして、こちらがニューヨークダウの CFD、 1時間足に日足を重ねています。ダウは金曜日の深夜ですかね、これがもう引け間際になりますけども、ウクライナのニュースが流れて売りの方がバンと入りました。その結果サポート割ったんですよね。ネックラインを割ったということで、この動きがもし行き過ぎた動きなんであれば、これはもう昨日あたり修正の買いが入っていてもよかったように思いますけども、ただ右往左往してはいますけどもね、結果的に売りの方入っているということは、これ行き過ぎた動きでも何でも今はないわけですよね。改めてチャートの方を見ると、高値を2回試して抜けなかったダブルトップのネック割れという、綺麗な波の反転パターンというんですかね、そういった流れも見えていると思います。これは要するに、この底からの上昇トレンドがトレンドにならなかったんですね。これ高値を抜けていれば波になりますけども、波になりきらなかった。ではこの前の波はどんな波だったかというと、これはもう下落トレンドですね。戻りが入ってダブルトップのネック割れ、短期的には波の反転が見えたと。下落トレンドが見えてるなら、目標はこの青い波の安値ということになるんじゃないですかね。この辺りへ向けた売りの流れ、3万4000ドルあたりを割ってくるような場所ですかね。こういった安値を割ってくるかどうかは、これは改めてチャートの方を見ていくことになると思いますから、まずはこの安値圏に向けた売りの流れ、これを見ていくことになるんじゃないかとは思います。目線としてはもうショートですね。仮に戻りが入ったとしても、これも戻り売りをしっかり見ていくようなチャートだとは思います。こういったのもバイデンさんやプーチンさんの発言一つでガラッと環境は変わりますんでね、注意はしたいとは思います。はい、変わりまして、こちらが日経平均の CFD、 1時間足に日足を重ねています。意外にしぶといというかね、少し下げしぶってる感ありますね。下落トレンドも見えてますし、今は調整局面と見ています。少しこの辺りが行き過ぎた動きですかね。レンジを今は見ています。もう少しでも売りが入ってくれば、これはもう安値圏での攻防になりそうで、もし割れてしまったら売りのトレンドにもなりますから、売りの方が出てきてもいいのかなとも思ったりはするんですけどもね、意外に買いが入ってきている状況だからといって買われているわけでもないですし、今回この高値を試して1回抜けなかったんですよね。ダメだったといった形が出てきての売りですから、慎重にはなってしまいますね。今流れが止まっているのは2万7000円ということで、すごく綺麗な切り板でもありますから、こういったところの押し目買いというのは入っているのかもしれません。昨日の動きだけでは何とも言えない状況にはなってますけども、ただダウは弱いですからね、どうしても積極的に買っていこうとは僕は思えないですけどね、少し様子は見たいところです。ただ底堅いとは思いますけども、買うなら前回の安値、こういったところに引き付けてロングはしたいところですから、もう少し押しは欲しいところですかね。ただショートしていくにはこの辺りはもう突っ込みすぎということで、ショートするならしっかり戻りを待つべき、ロングをするならもう少し押しを待つべきと、少し場所は中途半端かなと思います。今ポジションを持ってないんであれば、今のこの場所でどうこうというのはもうないんじゃないですかね。僕の場合はもう様子見にはなってしまいそうです。はい、変わりまして、こちらが金の CFD、 1時間足に冷やしを重ねています。金が強いですね。このリスクオフの環境、地政学リスクというのにしっかり乗った感じですかね。直近高値もしっかりブレイクしてきました。理由は何であれ、しっかりブレイクしたというこの事実をまずは見ていきたいですね。そして金というのはもうずっとこの辺り見ても強かったですから、
ここ最近の動きだけを見て強いと言っているわけではないんですよね。まあ確かに勢いはついてますからね、多少行き過ぎた部分っていうのはあるかもしれませんけども、ただそれが売り材料にはならないように思いますね。今は高値を更新していて、まだ流れも崩れていません。まあどこで買うかという問題は出てきますけども、それでも目線としてはロングにはなってくると思います。あまりこういった大きな環境、大きな流れに逆らうべきではないと思います。懸念点があるとすればこの辺ですかね。直近高値、抵抗が出て当たり前の場所で、全く抵抗なく抜けていますから、一旦この上昇が収まってしまったら、今度はこの辺りを試すような調整の形は見えてくるかもしれません。まあ、これを売りで見ていく必要はないと思うんですけども、もし押しが入ってきたら、これをロングで見ていく際は、この押しに要注意ですね。チャートはすごく強いと思います。今のこのリスクオフの環境にもしっかり乗っているとは思います。売りを見ていきたいポイントが一つも見当たらないですからね。もう僕なら目線としてはもうロング一択で見ていくことにはなると思いますね。はい、ということで、昨日の動きというのはもう金曜深夜、ウクライナのニュースが出た後の値動きというのはもう完全に踏襲している感じはあります。要するに先週末から環境というのは何も変わっていないように思うんですよね。ですから今日もまずはその流れをしっかり受け継いで見てはいきたいですね。ドルや円は強い。そしてユーロあたりはすごく弱いと。そんな環境は見たいとは思ってはいます。そんな中で一番難しい環境が僕は今このドル円だと思いますね。ドルも円も強い。円っていうのはまあボラも最近すごく大きいですから、これも難しさに拍車をかけているように思います。なのでまあ細かい環境を見ていくのは少し難しそうではあるんですけどね。ただまあこの辺りをレンジとして見ていけば、まあレンジの高値圏ではあるかなと思いますから、ロングは慎重には見たいです。ただしチャートはすごく強いということで、まあ買っていくのも決して間違いではないと。ですからロングをしていくならちゃんと近くにサポートは置きましょうと、ショートしていくなら突っ込み売りは避けましょうと、上からしっかり叩きましょうと、まあ、普段からやることと変わらないですね。ただここに要人の発言が絡んで、買いが入ったり売りが入ったりしてしまいます。昨日はフラフラしただけでしたけども、いつトレンドになってしまうかも分かりませんからね、十分そこは注意はしていただきたいなと思います。今日も継続して先週末からの流れですかね、最後の動きから継続した流れというのを見ていきたいと思います。今回は以上になります。ドル円以外の通貨に関しては別動画になっています。概要欄の方にリンクの方は貼っていますので参考にしてください。それでは今日も頑張っていきましょう。